こんばんは。今夜もご視聴ありがとうございます。今夜は少し早いのかな、9時33分です。はい、多分もう今頃からアメリカ大統領選投票が始まってると思うんですけど、どうなるんでしょうね。まあどちらにしても結構というか今までとはまあ大きく変わるか多少変わるか、まあどちらにしても、少し変化はあると思いますね。でなおかつ今日本がある意味結構大変なことになってるんで、まあこれからどんな風になるかというのはちょっと先が読めない状況ですよね。今日も連休明け、立憲民主の野田代表と国民民主の玉木代表が話をされたみたいですけれども、まあどちらのまあその後のインタビューでまあどちらの表情もあまり冴えなかったというか、このまあいきさつがいきさつでまあ結構なんていうのかな、根が深そうですよね。まあでもまあ本当に国を変えたいと思ってるんであればまあなんとかするしかないですよね。まあそれこそまあなんていうのかな、まあ雰囲気的には、玉木代表が立憲民主にもう愛想を尽かしてるというか、まあ中も立憲民主の中もいろいろとあるみたいで、まあ立場がなくなってっていうか居場所がなくって別れたような感じでしたもんね。まあでもそこはやっぱり超えていかないと何も変わりませんよ。まあそのまあ彼らがどう考えてるか分かりませんけれども、チャンスはチャンスですからね。やっぱり社会がっていうかみんながまあこういうことを頼りにしてはいけないんですけれども、もうみんながなんか高市早苗から玉木雄一郎にこう乗り換えた感がありますからね。まあその103万の壁問題もいろいろともうそれだけでは済まないことは確かで、
まあ当然それを分かってて、まあ玉木代表も言ってるんだとは思いますけれども、うん、まあ一番こう分かりやすいところですからね。まあ若者の支持を集めてるところは大きいですよね。まあここからうまくやればある意味僕らの年代は時間が経てばいなくなりますからね、はっきり言って。まあまあどうなるんでしょう。まあ多分でもこの1週間であらすじは見えてくると思いますけどね。まあそれと今日ちょっとお話ししたかったというか、まあ今のその103万の壁っていうのも、まあ要はまあ低所得者層にアピールしたまあ文言ですよね。でここがキーポイントで、まあこういうことってあんまりないんですよね。でまあ江戸時代市の交渉ってあったじゃないですか。でこれってまあまあ僕もあったじゃないですかって言いましたけど、まあなんていうのかな、そのこれは今でもあるんですよ、実際のところ。まあだから昔はその市っていうのは武士ですよね。でもその武士にもやっぱりいろいろ、まあいろんな武士がいてましたよね。まあなんて言いますか、その例えばまあ直接まあ徳川の直系のところと、まあそうでないところと、なおかつさらにまあ外様大名、まあこれ全部同じ武士って一括りにしてますけれども、まあ実際は違いますよね。大河ドラマであった西郷隆盛なんかでも、まあいわば百姓ですよね。まあだからそのまあ市の中にもいろいろある。でまあ例えばまあ戦前とかはまあ明治維新以降でもいいですけど、まあある意味そこはまあ最上クラスの市っていうのはまあ公務員だったわけですよね。でまあ戦後ちょっとの間もやっぱりその公務員が優遇されてというか、まあ今でもそうかもしれませんけれども、まあその範囲が結構広くなって、もう現代では市の交渉の市っていうのはまあホワイトカラーといいますか、まあ会社員なんかももう市の部分になってるんですよね。でまあ会社員って結局ある意味まあ何の生産性もないって言ったら怒られますけど、まあ
直接なんていうのかな作業してるわけじゃないじゃないですか。うん、でもまあ他の例えばまあスーパーに勤めてて、まあいろんな品出しとかしてるとか、まあそういう人たちも一応そのサラリーマンの中にはいてるわけですよね。まあ今そのスーパーを例にとりましたけれども、まあ他でも、まあこれはもうある意味の交渉に近い、まあ働き方ですよね。まあだから昔からこう単に首脳交渉って言っても、まあそんな風にこういろいろまあ内容的には分かれてて、ある意味そのまあ他の脳交渉はもう当然ある意味その社会の中ではまあ半分以下のところにいてるわけですよね。でまあ市の中でも今言ったようにそういうふうに分かれてて、まあどれぐらいのパーセンテージになるかは線引きは難しいかも分かりませんけど、結構なところがもうすでに農工省の方に入ってるんですよ。まあみんなあまりその意識がないだけで、まあ、だから農工省っていうのはある意味そのまあ個人事業主、まあ個人事業主にもいろいろありますよね。まあ僕みたいにもう一人きりでまあ全てのことをやってるものもいれば、まあある意味その中小企業の社長なんかもまあ規模によってはもうなんていうのかな、その個人事業主に近いわけですよね。うん、だからその辺りまでまあいろんな意味で、まあ、今は結構厳しいわけです。で、その、まあ、今なんでこんな風にこうなってるかっていうと、まあいろいろその、まあ、賃金の問題って言いますか、賃金を上げて、まあ要は生活少しでも良くなるようにって言ってますけど、仮にこれをまあどんどん進めたとすると、賃金が上がるということは人件費が高くなるっていうことで、まあ、結局これはもう全て物価に反映してくるんですよね。だからもうまあいたちごっこで、まあ、賃金上げれば物価は必ず上がるわけですよ。まあ、人件費が高騰していくので、まあ、だからある意味そのもの自体はあまり変わってないというか、その商品自体はまあ確かにそのまあいろいろ為替の問題とかもあって上がりますけど、それ以上にやっぱりその人件費とかそういうところが最大の問題に僕はなってると思いますよ。だから誰かがそこをその止めないとっていうか、まあ誰かそのある程度の分かっているもので、そのそれだけのことができるものがいれば、まあ、なんて言いますか、ある意味その今何でも高いですから、安く売れば絶対に売れるわけなんですよ。だからその安く売れる方法を考えれば、もうすでにその人件費を上げなくてもある意味所得が上がったと一緒じゃないですか。
からそこをもっと考えれる人間がいないと、でこれ急に変えることはできないんで、まあ多分これ世界中そういう動きになってしまってるんですよ。だからそれを、その改善する何か一つの方法がその分かれば、多分まあ例えばそれを日本が一番先にやれば、まあ多分その世界は変わるというか、こう日本がリーダーシップを取れる時代が来る可能性はあると思うんですけどね。まあ、この前もこれ 2,3 日前か言いましたけど、多分どんどんアメリカの力は落ちてくると思いますよ。なんかトランプになるとさらにそれが加速するような気がしますね。内向きですもん、どちらかというと。そのまあアメリカさえ良ければいいという考え方なんで、はい、今日もまた取り留めなく終わりましたね。はい、またじゃあ明日の夜お会いしましょう。それでは皆さんおやすみなさい。バイバイ。 GoPro 撮影ストップ。